Kumusta? Maya です。3ヶ月ぶりのビサヤ語のレッスンですね。Kumusta mong tanan? Ako, okay lang po. さて、今日のレッスンの内容はこちらです。私は何々です。私は何々ではありません。そして、あなたは何々ですか? Ready na ba kayo? Let's start. ビサヤ語はフィリピン語と同じく、基本文型は実部プラス主部という順になります。ですから、この日本語の文、私はフィリピン人ですをビサヤ語にすると、フィリピン人プラス私という順になります。日本語の逆ですね。これが覚えられたら、今日のレッスンはとっても簡単になると思います。では、メインレッスンに行きましょう。まずは今日使う単語の紹介からいきたいと思います。最初は代名詞です。1番、こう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 というのは私ということです。こうです。2番、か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 というのはあなたです。いいですか？かです。で、3番目はしゃ、しゃ、しゃ。しゃというのは彼女または彼のことです。いいですか？こ、私、か、あなた、そしてしゃは彼または彼女です。次は名詞の方に行きます。1番、エストジャンテ、エストジャンテ、エストジャンテです。エストジャンテというのは学生のことです。2番、ドクトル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 というのは医者のことです。いいですか？医者です。で、最後に3番。アボガド、アボガド、アボガド。アボガドというのは弁護士のことです。いいですか？アボガドです。1番、エストジャンテ、学生のことです。2番、ドクトル、ドクトル、医者です。そして3番、アボガド、アボガド。アボガドというのは弁護士です。次は文を作ります。まずは肯定文です。この文型を使います。実部プラス主部です。実部プラス主部です。例文1、私は弁護士です。私は弁護士です。この日本語の文をビサヤ語の文にすると、実部と主部は逆になるので、初めの方に来るのがアボガド、実部のアボガドの方です。で、その後に来るのが主部の私です。いいですか？ですから、このような順になります。弁護士、私です。弁護士はビサヤ語で言うと、アボガドですね。アボガドです。で、私というのはビサヤ語で言うと、こです。アボガド、こ。アボガド、こ。アボガド、こという文になります。アボガド、こというのは、私は弁護士ですということです。アボガド、こです。簡単ですね。2番、彼女は医者です。彼女は医者です。という日本語の文をビサヤ語で訳してみましょう。彼女は医者です。この文の実部は医者ですね。医者はビサヤ語で言うとドクトルです。いいですか？ドクトルです。で、彼女はビサヤ語で言うとシャです。シャです。いいですか？ビサヤ語の文を作るときは、まずここに最初に来るのが実部ですね。ですから、ここに書くのはドクトルです。で、その後は実部ですね。実部はシャです。いいですか？ですから、この彼女は医者ですという日本語の文のビサヤ語で直すと、ドクトルシャ、ドクトルシャになります。いいですか？ドクトルシャ、ドクトルシャです。彼女は医者ですということです。簡単ですね。では、最後の例文に行きたいと思います。3番。
あなたは学生です。あなたは学生です。あなたは学生です。これをビサヤ語で訳してみましょう。まずは、この文の実部は何ですか？学生ですね。学生はビサヤ語で言うと、エストジャンテです。エストジャンテです。で、あなたはビサヤ語で言うと、カですね。カです。いいですか？では、この2つの言葉を使って文を作りましょう。まずは、実部です。実部はエストジャンテですね。エストジャンテ。で、次は主部です。主部はカです。いいですか？エストジャンテカ。エストジャンテカ。エストジャンテカという文になります。簡単ですね。まずは実部、エストジャンテ。で、次は主部、カ。エストジャンテカです。日本語で言うと、あなたは学生ですという意味です。はい、次は否定文の作りましょう。否定文の作るときは、この文型を使います。ディリ、プラス、主部、プラス、実部です。ディリ、プラス、主部、プラス、実部です。いいですか？固定文を作るときは、実部、プラス、主部という順になるんですけれども、否定文を作るときは、主部が先に来ます。いいですか？ですから、ディリ、プラス、主部、プラス、実部という文型になります。はい、では、例文の方に行きたいと思います。例文1、私は弁護士ではありません。私は弁護士ではありません。この文のビサヤ語で直してみましょう。まず、ここに来るのがディリですね。ディリです。ディリっていうのは家のことです。否定文を作るときに使う言葉です。ディリです。ディリは家のことです。で、次は主語が来ますね。私は弁護士ですという文の主語は私ですね。私はビサヤ語で言うとこうです。こうです。いいですか？ディリコ。ディリコです。で、最後に来るのが実部です。実部は弁護士ですね。弁護士はビサヤ語で言うとアボガドです。アボガド。アボガドです。ですから私たちのビサヤ語の文はこうなります。ディリコアボガド。ディリコアボガドです。ディリは家、コは私、アボガドは弁護士。ディリコアボガド。ディリコアボガド。日本語で言うと私は弁護士ではありません。どうですか？簡単ですか？例文2、彼女は医者ではありません。彼女は医者ではありません。この文のビサヤ語で直してみましょう。まず、ここに来るのがディリという言葉ですね。ディリです。ディリ、家のことです。で、次は主語が来ます。彼女は医者ではありませんという文の主語は彼女です。彼女はビサヤ語で言うとシャです。シャ。いいですか？ディリシャ。ディリシャ。彼女じゃありません。いいですか？で、最後に来るのが実部です。彼女は医者ではありませんという文の実部は医者ですね。医者はビサヤ語で言うとドクトラです。いいですか？ですから私たちのビサヤ語の文はこうなります。ディリシャドクトラ。ディリシャドクトラ。ディリシャドクトラです。はい、では最後の文に行きたいと思います。3番目。あなたは学生ではありません。あなたは学生ではありません。という文のビサヤ語で直してみましょう。まずはここにディリを書きましょう。ディリ。ディリです。ディリというのは家のことですね。
で、次は主部です。あなたは学生ではありませんという文の主部はあなたですね。あなたはビサヤ語で言うとかです。いいですか？ディリカになります。で、最後に書くのは実部です。あなたは学生ではありませんという文の実部は学生です。学生はビサヤ語で言うとエストジャンテです。いいですか？エストジャンテ。ここにエストジャンテを書きましょう。ディリカエストジャンテ。ディリカエストジャンテという文になります。簡単ですね。ディリカエストジャンテ。ディリカエストジャンテです。ディリカエストジャンテは日本語で言うとあなたは学生ではありませんという意味です。最後は疑問文を作りましょう。使う文型はこちらです。実部プラス主部です。実部プラス主部です。固定文を作るときに使う文型と全く同じです。違いはイントネーションです。いいですか？実部プラス主部です。はい、では例文1に行きたいと思います。例文1、あなたは弁護士ですか？あなたは弁護士ですか？この文をビサヤ語で訳してみましょう。使う文型はこちらです。実部プラス主部ですね。まずはここに実部を書きましょう。あなたは弁護士ですかっていう文の実部は弁護士ですね。弁護士はビサヤ語で言うとアボガドです。アボガド。いいですね。で、次は主部です。あなたは弁護士ですかっていう文の主部はあなたですね。ですからこうなります。アボガドかですね。アボガドか。アボガドか。こういうふうに読むと肯定文に聞こえるので疑問文になるためには語尾を上げます。いいですか？こういうふうに読みます。アボガドか、アボガドか、アボガドか、かを伸ばします。いいですか？アボガドかです。肯定文の時はアボガドか、アボガドか。で、疑問文の時はアボガドか、アボガドかです。そういう違いです。はい、では2番の方に行きたいと思います。彼女は医者ですか？彼女は医者ですかっていう文です。これもビサヤ語で訳してみましょう。いいですか？彼女は医者ですかっていう文の実部は何ですか？医者ですね。医者はビサヤ語で言うとドクトロです。ドクトロです。このドクトロをここに書きます最初の方に書きます。で、次は主部です。彼女は医者ですかという文の主部は彼女ですね。彼女はビサヤ語で言うとシャです。いいですか？シャです。ですか？ドクトルプラスシャになります。ですか？で、これを発音するとこうなります。ドクトルシャ、ドクトルシャ、ドクトルシャです。シャを伸ばします。いいですか？ドクトルシャ、ドクトルシャです。いいですか？3番、あなたは学生ですか？あなたは学生ですかっていう文です。いいですか？まずは実部を見つけましょう。あなたは学生ですかという文の実部は学生ですね。学生はビサヤ語で言うとエストジャンテです。エストジャンテです。いいですか？で、次は主部です。あなたは学生ですかという文の主部はあなたです。あなたはビサヤ語で言うとかです。かです。いいですか？エストジャンテプラスかになりますね。発音してみましょう。エストジャンテか、エストジャンテか、エストジャンテか。
なります。いいですか？カの方を伸ばしましょう。エストジャンテカー、エストジャンテカーです。エストジャンテカーっていうのは日本語で言うと、あなたは学生ですかっていう意味です。ですか？はい、では今日のビサイ語のレッスンはここまでにします。質問とか他に習いたいこととかがあれば、ぜひ下のコメントのボックスに書いてくださいね。ではまた次のビサイ語のレッスンでお会いしましょう。Daghang salamat! Bye-bye!